猫ちゃん上から見やしてるよ。あなたバカねって。今日もいろいろやらかしたんでしょ。バカチンのあなたは。やれやれやれ。でも大丈夫だよ。そんなあなたの一生そばにいてやるんだから、一生ばかりいろ。やむな、考えるな、バカチンのあなたは。進め進め、とにかく進め、自分信じて進め。